駅は箱根の中で、今も上がり続けています。柄の花を飾った洋食にお姫様も食べていたかもしれません。左に見えます円形スペース、お宿のスペースでは様々な演奏会が行われます。お宿のスペースの上に見えるのがパノラマスタンド、四季折々の花です。かわいらしいヤギのユキちゃんの家族が暮らしています。まもなく左に虹の池が見えてまいります。この池にはたくさんの恋がいますので、お茶屋の体験もお楽しみいただきます。次は愛知のお好み焼き屋さん